ちは、ちぼです。前回のルクソール西岸ツアーからホテルに戻ってきました。時刻はもう5時過ぎ。今回はルクソールの東側エリアを散策します。こちらの地元のスーパーをチェックしてみようと思います。これは7かな、7エジプトポンドだと思います。このキャベツだね、赤キャベツ。これが7エジプトポンドで、これは大きいピーマンたちはこれいくつだ、いくらだろう、いくらって書いてあるんだ、ちょっと読めないですね。じゃがいもとかこういうのは日本と同じで、玉ねぎとか同じものを置いてますね。なんだろう、これどこが値段になってるんだろう。リッチベイク、小麦粉とかなのかな。ポテトチップスは 9.7 エジプトポンドって書いてありますね。スモーキーバーベキュー、プロテインパフ、チートス、ドリトス、ここも値段は書いてないのか。なんかジュース高いのかな、 26.75。 さっきポテチが9だったんでちょっと高くなるのかな。26.75 ですね。このフルーツジュースはちょっとお高めなのかな。ん？でもこれも26になってるな。あれ？棚が違う？棚と値札が合ってないのか？この辺のお菓子は3エジプトポンドらしいですね。このジュースも 10.5?10.5 で、これは 31.99 で、こっちも 31.99 か。で、これが 39.5 ですね。 39.5 エジプトポンドですね、牛乳が。で、これが、これちょっと高いのか、105。なんだこれ、チーズ？チーズかい？チーズかな、わかんない。コレステロールフリーだそうです。あ、チラシですね。いや、でもちょっと本当に言葉がさ違うから難しいね。でもここはパスタは27.7 と 11.7 ですね。ここら辺のパスタちゃんたち、マカロニ的なやつ。冷凍食品コーナーですね。 104.99、 このチキンが 104.99 エジプトポンドで、これのクランチなんたら、これも 97.99。 このチキンは 138.99、 だいたいそれぐらいなんですね。120、130ぐらいとかなのかな。だからハンバーガーは 94.99 ですね。これすごい、ちょっと食べてみたいな。でかいチキン12ピースが 164.99 ですね。コフタが売ってますね。この細長いハンバーグのコフタと、あとお肉、鶏肉、鶏ももとか、丸々1個あって、あとはチーズとかオリーブとかですかね。ここにあるのは、あとはチーズとかオリーブとかですかね。ここにあるのはピクルス1キロで 39.97。 このチーズも155ですね。サラミは260。さて、ルクソール神殿に着きました。もう時間は夜ですね。夕方5時過ぎで暗くなってます。ルクソール神殿へ向かう道中で昼間のツアーに参加していた方にばったり再会しました。どうやらホテルにチェックイン後、ルクソール神殿に向かう予定だそうで、じゃあ一緒に行きましょうということになりました。ここはルクソールのスークの裏側ですが、神殿からも近いしホテルもたくさん並んでいました。
ルクソール神殿は北へ2キロほどの場所にあるカルナック神殿の副神殿として建設されました。別名南のハーレムと呼ばれており、年に一度アメン神が妻ムト女神と過ごすオペト祭のために建てられました。建設当初、ルクソール神殿とカルナック神殿はスフィンクス参道でつながっていました。また太陽神が崇拝された古代エジプトでは、太陽が生と死、また再生復活の象徴とされていました。太陽が昇る東岸は生者の町、太陽が沈む西岸は死者の町とされていました。東岸には神々を祀る神殿が、西岸には墳墓が作られました。まさにナイル川を挟んで生と死が向かい合う、死生観が色濃く反映されていたんだなぁと感じます。実はこの日の日中に参加した西岸ツアーが15時終了予定だったんですが、混雑などもあり17時に大幅に押していました。なのでルクソール神殿の前に行こうと思っていた17時半閉館のカルナック神殿には間に合わず行けませんでした。残念。ただ正直、アスワン、ルクソールと神殿やオーブを立て続けに見た私、だいぶお腹がいっぱいになっていたことは否めません。ちなみに今更になりますが、入場料は400エジプシャンポンド、1800円でした。私は数日後にトルコに行く予定なので、そろそろ現金使いたいなと思って、現金使えますかと聞いたところ、現金は可能なんですけれども割増料金を請求されました。細かいことは分かりませんが、私はこの時は実際にはカードで支払いました。これとアブシンベル完全に混同してて、同じものだと思ってたんですよ。ルクソール神殿を見終わったので、今近くにあるスークに入りました。ちょっとここで小1時間ぐらい散策しようと思います。お、ルクソールのマグネット可愛いですね、デザインが。お、これですね、この死者蘇生防止ですね。これ教えてもらいました、旅先で出会った方に。死者蘇生防止だと。だこういうのも可愛いな、エジプトのこのピラミッドとか、あとこのこれ帽子可愛いですね。Thank you. Okay. This is camel wool. All handmade? All handmade. Oh, Santa Claus. Oh, Merry Christmas. Yes, beautiful. Yes, すごい。おお、なんかすごいな。More inside. すごいなこれ。おお。あなたの名前は。屋さんなのかな、このなんか秩序のない感じで、もう雑多ですね。これちょっと言葉悪いかもしれないけど、あの表現間違えるとゴミ屋敷みたいな感じなんですけど、すごいです。ここにツタンカーメンいますね。あ、すごいな。Hello come on here. Yeah, you are Japanese, you live in Japan or yes live in Japan, live in Tokyo.
In Tokyo. Yes. Beautiful Tokyo. Yeah. すごい、これ創業85年のお店らしいです。すごい。Also nice. Oh. Hmm. Beautiful. And no expensive. No, no expensive. Not expensive. I get like this one also. Oh, 出た。Oh, Jamila. Oh. Auntie Jamila.私は露店でピアスを4つ購入しました。はじめは4つで900ポンドから400ポンドに値下げしてもらいました。翌日のカイロで早速カルトゥーシュモチーフのピアスを下ろしちゃいました。スパイスとか洋服とかいろいろ売ってますね。かわいいです。あ、コップとかも売ってる。こんにちは。こんにちは。はい。シュクラン。あ、ポーチかわいい。あ、私これが好きだな。この色味好きですね。かわいい。あ、これかわいいじゃん。すごい。ベリーダンスの衣装のお店かな。すごいセクシーな衣装ばっか。すごいな。すごいね。シースルーにも程があるっていう格好ですね、これ。かわいい。クッションカバーかわいいですね。スザに買っちゃったからです。ヤバニーヤ。ハイワン。ヤー。Why everyone say Hamada? Complimentary? No, no. Nakata. This is Hamada. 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 Yeah. Nakata. No. Hamada. Hamada. Hamada.Happy New Year! Yeah, Happy New Year! Thank you! Shukran! Yeah! It's a good one! Sorry! Let's go! Ah, it's good! It's not good! Okay! Nice! Yeah, okay! 3, 2, 1! Okay! お前たち、お前たち好きだな。こちらでは動画を撮り損ねたので写真でご紹介します。まず最初にモロヘイヤスープとファテューシュサラダを注文しました。モロヘイヤスープはニンニクが効いていてめちゃくちゃ元気が出るパワフルなスープ。ファテューシュサラダは焼いた薄切りのパンを混ぜた中東のオーソドックスなサラダです。メインはムサカのタジンとビーフのタジンを注文してシェアしました。ムサカとはナスやひき肉とトマト、チーズなどを重ねた伝統料理です。美味しくないわけがない。食後はチョコレートシェイクもいただきました。こちらは一人当たり360エジプシャンポンドでした。ちなみにこの日は大晦日でしたが、私は眠すぎてシャワーを浴びながら年越ししました。さながりダサイダー。エジプト Vlog 今回はここまで。次回はいよいよカイロに移動してコシャリを食べたりマーケットを練り歩いて楽しんでます。この動画がいいなと思ったら高評価、コメント、チャンネル登録よろしくお願いします。インスタグラムもチェックお願いします。それでは最後までご覧いただきありがとうございます。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。